こんにちは、あやはれです。今日はメインのおかずとして作るスープレシピを紹介します。私はダイエット中、お腹は空いたけど何にも食べたいものが思いつかないという日が頻繁に訪れます。ダイエット中だからできるだけ外食は避けたい。でもレシピを検索するのすらめんどくさくて、なかなかエプロンに手が伸びないという日が多々あります。そんな時私は冷蔵庫の余り野菜やお肉何でも使えるおかずスープをよく作ります。今日紹介するスープは基本的に味付けのベースだけ覚えれば、野菜、きのこ、お肉はレシピ通りでなくても大丈夫です。ぜひ献立に困った日に作ってみてください。今回私は小さめの雪平鍋を使ってスープを作りますが、調理の工程の中で軽く肉や野菜を炒める場面もあるため、コーティング加工された鍋を使うことをお勧めします。雪平鍋は熱伝導が良く、煮る際は時短して調理ができるメリットがあるのですが、炒める際には焦げ付きやすいのでちょっと洗い物が手間になります。私のように小鍋は雪平鍋しか持っていない方は、炒める際は弱火で調理してみてください。今日はスープレシピのみを紹介する動画になりますので、2ヶ月で10キロ痩せた私のダイエット方法を知りたい方はこちらの動画を見ていただけると嬉しいです。
う。